はい、どうも鈴木です。キャンプです。今日はソロですね。今日は2017年3月18日の日曜日です。時刻は映んねえか映っか1時51分です。でですね、とりあえず、まだ1時間ぐらい前に着いてテント立てて荷物運んで、まだセッティングの途中なんですけども、ちょっと疲れちゃったので休憩です。で今日はですね、意外と人がいてあんまり大きい声で喋れないので、ちょっと聞きづらかったらすみません。まあ聞きづらいと思いますけど。というわけで今日もビッグワンポールで一人でやっています。でね、今とりあえずセッティングはもうめんどくさいね。こういう風にちょっと人がうろうろしてるので大きい声で喋れないです。とりあえずね、明るいうちに薪割りしようかなと思います。
はい、ですね、ただいまの時間は5時51分です。今ですね、すぐ近くに数字塔があるんですけど、そこにずっと人がいて、さっきやっと帰ったんで喋れるようになりました。はい、というわけで今夕食の準備をしているところなんですけども、そこまで寒くないんですけど、ストーブに火をつけようと思います。多分ストーブキャンプは今シーズン最後になるんですかね。はい、これニューアイテムアラジン買いました。メルカリで買いました。そしたらなんかこの上の天板がちょっと傾いてるんですけど、これね、どうしようもないんですかね。こういうものなのかな。違うな。はい、というわけでじゃあ火をつけていきたいと思います。お、つかないぞ。つきました。待ってください。ブルーの炎が出ています。いいですね。今日はそんな寒くないんですけどね。といっても夜は多分10度以下ぐらいにはなると思うんで、一応つけましたというか、今シーズンの最後にね、どうしてもストーブキャンプがしたくて今日は持ってきました。はい、というわけで、夕食の準備の続きをしたいと思います。ではまた後ほど。はい、というわけで、時間は6時23分です。で、今日はですね、焼肉をやろうかなと思ってるんですけども、野菜切ってね。いや、野菜なしで、今日はですね、久々にこっちの焚き火台を持ってきたんで、こっちで網がちょっとなくて、ちょうどいいのがなくて、ちょっとちっちゃいんですけど、こういうのがいいのかな。こういうのがいいか。で、今そっちで焚き火で炭を起こしてます。米はまだなんですけどね。今日はね、備長炭で焼いてみたいと思いますよ。
肉はいっぱい買ってきました。肉はいっぱいあるんで、これで失敗したのもですね、昔は買ってもらったんですよね、つまみ。まあいっか。まあというわけで今炭を起こしてます。実はですね、ヘッドライトが壊れちゃって、あれないとすごい不便なんですよね。やっぱり緊張感はだいぶ時間がかかりそうですね。お互いに待ちましょう。よいしょ。はい、ただいま時刻は6時59分です。まだご飯食べれてません。やっぱ備長炭は火つきづらいですね。もう諦めました。普通の炭がなんかカスみたいのしかなくてちょっとピンチなんですよね。なんとか備長炭にこっちそのカスみたいな炭でとりあえず火を起こしたんですけど、そこに備長炭とりあえず並べて今火が落ち着くのを待ってるところですね。焚き火はガンガン燃やしてます。ちょっとね、薪の在庫をね減らしたいので、今すごい暑いっす。ここやばいっす。やばいっす。備長炭に火、こんだけあればつくと思うんですけど、もっと入れといてもいいかな。途中で消えたら困りますよね。
もうね、なんか風がないので焚き火ガンガンやっても大丈夫です。はい。ちょっと火が大きすぎますけどね。もう米も今、給水が終わって今火にかけてます。いつものほったらかしです。はい、というわけでとりあえずそんなところですね。はい、また後ほど。はい、じゃあですね、ご飯が多分炊き上がったと思うので、もう熱っまだでした。よいしょ。はい、じゃあですね、これができたと思いますので、よし、いきますよ。こんにちは。お、どうでしょう。いい感じですね。うん、うまい。 OK です。じゃあですね、これもできたんで肉を焼いていきましょう。まずは、これですね。イベリコ豚肩ロース、スペイン産。さあ、見ていきましょう。一旦こう片っぽか、これか。よし。で、きます。ちょっともうジューって言わないですけど、大丈夫でしょうか。今日はそうみのタレ、これで食べます。いつだかのキャンプで使ってその残りですね。多分まだ賞味期限大丈夫だと思うんですけど。はい、開けろ。焚き火をしながら
が焼けますね。あ、じゃあ乾杯しましょう。今日も程よいます。おっと、はい、いいですか。いきます。乾杯。今ですね、また炊事場にまた人がいるんで、ちょっと声ちっちゃいですけどね、ボリュームを上げてもらえば助かります。ヘッドライトないとですね、不便ですね。開けてるのかどうかはわからない。